はいどうもシークレットです。今回入庫した車なんですが、走行中に急にパワーがなくなったということで入庫いたしました。エンジンをかけてみると明らか1気筒死んでいるような感じだったので、エンジンルームを開けて調べようと思ったんですが、日産車でよくあるインテークマニホールドが邪魔をしてコイルとプラグが外すことができません。なので今回は診断機を使い故障原因をコンピューターで調べていきたいと思います。